皆さん、おはようございます。サイゴンセカンドです。今日は10月の、12日ということでね、ちょっとこれから朝4時に行きます。で、支援機関の方の、サポートをちょっと中止の手続きをするべくサイン越しに、三鷹の方に今行きます。で、それが終わった後、ちょっとまたね、いろいろ、14日の準備とか、あとは、まあ、引き続きね、配達はするんですけれども、ちょっといろいろね、他にもやることが、まあ、あるのでそちらを進めていきます。で、そう、今日は病院にも行く日ですね。夕方の、4時ぐらい、で、いろいろ、まあ、そう、病院の先生とかにも、まあ、引っ越しをしたっていうことを伝えたいのと、まあ、同時にね、いろいろ、まあ、他にもね、手続きの問題で多分いろいろ出てくるでしょう。なんで、まあ、そうそう暇な感じになることはありませんので、ゲームとかに没頭することはあまりないですし、地味にこうコツコツ、そういった面倒くさい手続きに追われるような感じになりますかね。で、まあ、今日なんだかんだ消化エネルギーレベル、3ぐらいですかね。まあ、朝トイレ掃除をして、で、今があるんですけれども、なんかこう空気が乾いてきたせいもありね、頭の中のこうなんか鉛のようなものも結構軽くなってくる感じを、まあ、得たので、割と楽にはなりましたね。匂いなんかもね、前ほど気にならなくなったので、やっぱり新居というものにもだんだんこう自分のこう身にこう馴染んでくるものがあったんだというふうに思いますけれども、ちょっとね、祈りの時間をちょっと設けます。久しぶりにね、ありがとうございます。で、で、まあ、その前ね、インスタント食品について、まあ、ちょっと悪口をつい言ってしまいました。カップラーメンとか良くないんじゃないかとか言いましたが、ちょっと最近思ったのはね、
まあカップラーメンプラス例えばサラダだったりとか、なんかそんな感じでこう生ものと組み合わせることによって意外と良くなることもあるなってことに気づきましたのでね、そういう感じにしていけば食費をうまく抑えられるし健康にも問題ないなと思いましたね。まあ、何度も言うように調子がいい時の僕っていうのはね、ほんと磁石みたいにこうなんかいろんなものをこう吸い付けてしまうような感じの、そういうフィーリングが昔からあってね、下手するとね、なんか捕まりそうな感じがするから、なんかこうね、いい風に捉えればね、それがモテるっていうことなんですけれども、下手するとそれが事故になることも考えられるし、そういう意味において怖いなと思ったりもしますね。特にその店員さんに好かれてしまうとかそういうのもありえるし、怖いです。で、昔のね、その彼女とばったりすれ違った時にね、まあばったりこうそっからこう何かに引っかかってしまったら大変ですしね。まあいい意味でこう循環を大事にしていきたいなという気持ちでいます。まあその磁石といえば、その正社員の方とかね、もうプロですから、そういう意味においてはね、すごい方が揃ってると思いますけれども。なんだかんだ自分の中にもプラスの要素があったり、まあするとですね、マイナスの方にどんどん偏っていくし、マイナスの要素を逆に持ってるとプラスの方にどんどんいってしまうからね。まあそこまでこう白黒つけなくてもね、そういう要素は少なからずあったわけだからね。だから今日の運勢っていうものは、なんかこう引き寄せの運勢というか、そういうものが多そうな感じを受けます。だから多分今日の投稿なんかを見ていたら、意外とね、お世話になった方が見てくださっていたりしそうですし。まあ、支援機関の方々とのスポートは、まあ、今日付で中止になりますよと言っても、まあね、今後も吸い付いてくるようなそういう要素があればまたつながっていくだろうし、10月12日今日の運勢は、まあそういういい面とね、寂しい面がまあ両立しているのであってね、まあワンちゃんみたいに一本の道ではないんでね、まだいい方かなというふうに思いますけれども。では今日のブログはここまでにしたいと思います。タイゴンズブログでした。では失礼いたします。バイ。